レトロ車ファクトリーをご視聴いただきありがとうございます。今回ですが、以前組み上げました T600 のエンジンですが、シリンダーヘッドガスケットから少しガス漏れがありました。ですので、このように一時的にシリンダーヘッドだけを取り外して、今回はこの 0.5 ミリの銅板でシリンダーヘッドガスケットを作っていきたいと思います。よく見ますと、ここにガス漏れの原因があります。結構へたってますので、やはり年式には勝てなかったようです。それでは作っていきたいと思いますので、ご視聴よろしくお願いします。カッターですが、この曲線切りの曲がったハサミで枠は切っていきたいと思います。内側もこちらのハサミで切っていきます。ちょっとずれとるか。ずれた。ずれた。
このように合いましたので、後ほどこちらを焼き入れして取り付けていきたいと思います。これからですが、この銅板を焼き入れしていきます。これで完了です。今回も最後までご視聴ありがとうございました。これで無事エンジンのガスケット漏れもなくなりました。このようにエンジン始動してもトラブルはあります。旧車は特にあります。コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。最後にエンジン音を聞いてお別れになります。これでエンジンは完成になります。エンジンかけます。今のところオイル漏れもないので良さそうです。エンジンの引きもいいので、これで完成です。よかったです。